契約書を送ってサインしますからそのオーナーからやっぱり貸せません、みたいな結論できます。オランダでいいなって思った一番の教育的なところは自分で、オランダに行きたいな住みたいなって思ったのは結構前からで、もともとスペインに自分は住んでました。 FC バルセロナサッカーの源流でヨハン・クライフだったり、オランダ人の影響を受けているっていうことは知ってたからこそ、いつかどっかでオリジナルの国に行きたいなとは思ってたんですね。でそこから結局オランダに行ったことはなくて、行く機会もなく日本に帰り、で日本に帰った時に縁が、アルディージャがユニフォームオレンジなのも、別にオランダのオレンジを取ったわけじゃないけどたまたまオレンジであるっていうのと、サッカーのスタイル考え方がすごいオランダの影響を受けてるクラブだったんです。それはその当時の育成部長がで、僕に声かけてもらったっていうのもあり、アルディージャがオランダと縁とかゆかりがすごく深いっていう中で、入ったその年の夏に中学校2年生を連れてスペインとオランダに2週間遠征に行くと、スペイン語僕喋れるから、高知県半分通訳として行っておいでって言われて、いきなり連れてってもらえることになります。でそれが初めてのオランダで、その当時中学校2年生もう大学卒業してる子たちなんですけど、結構そこで何人もプロになってるんですけど、オランダの中で勝ちまくったんですよ練習試合で。でそれも面白いのがオランダのサッカーってこうだよねっていうのがヨハン・クライフの影響もあって、 4-3-3 でこういう風にボールを動かしてこういう風にサッカーしていこうっていうのがアルディージャンでやってるから、おそらく相手ってこう来るよねっていうのが試合中よく分かったんですよ。どうせこうやってこれ狙ってくるんでしょうみたいな。だからすごくやりやすくて、サッカーに対してのすごくいい印象と、単純に行った時の空気感っていうか、オランダって自然も多いしいい国だなっていうすごく印象があって、それで初めて連れてってもらったのが最初で、その後ももう一回遠征で連れてってもらうことがあって、オランダやっぱりいい国だなって、そういうことを考えてたらインターネットで何かニュースで日本とオランダの日蘭条約、1920年代に結ばれてる条約がちゃんと適用されてないぞ、オランダ人学者が今から12、3年前に言ってるんですよ。どういうことかっていうと、日本人とオランダ人は同等であるっていう条約をその時結んでたから、日本人のパスポート持っていれば同じなんだからオランダ人として別に入っていいし、別にビザがとかないよねっていう条約を結んでたんだよっていうことをオランダ人の学者が見つけたことで、簡単に言うと、じゃあ日本国籍パスポート持っていればオランダに移住するのが簡単であるっていう風に、ニュースに出てたんで調べたんですよ、いろいろ。マジかよと、ビザ取るのって外国で日本人取るの結構大変なのにオランダはそういう優遇があるぞと。でどうやらそれが最終的には他の国から反対されて、いやさすがにビザは出そうよ、その無条件に住んじゃ OK とかじゃなくてちゃんとビザは出そう、ただ優遇措置があって比較的簡単にフリーランスビザとか、その日本人でパスポート持っていれば、オランダでも申請簡単に通せるよっていうところに落ち着いてるんですけど、これがいつ変わるかは分かりませんけど、そういうのを知ったから、これオランダ面白いぞ、これいつか行けたらめちゃくちゃいいぞ、ヨーロッパに僕は戻りたい、いつか戻りたいっていうのは、チャンピオンズリーグは夜中にテレビで見るのはしんどいと、ちゃんと9時からリアルタイムで見たいなっていう思ってたし、でオランダいいなの印象があり、ビザ取りやすいぞまで来たからちょっと動いてみようと思ったんです。オランダに住むのに本当どうしたらいいんだろう。でそれで調べてったら確かにビザ取りやすい、その条件とかも分かって、そのタイミングで、これは住もうと、勝手に決めていて、で後からそれを奥さんに宣言してめちゃくちゃ怒られるっていうことが起こるんですけど、奥さんはスペインが大好きなんです。なんでオランダなの、だってあなたスペイン語喋れるし友達いるし何も不自由ないじゃん、しかもご飯美味しくて天気良くて物価もそんなに高くないし、もうスペインでいいじゃんってなってたけど、僕の中ではもうスペイン8年いたから好きだけどもういいんじゃないってとこもあったし、子供が生まれてたから子供の教育のことを考えるとオランダの方がいいなっていう風になってたんです僕の中では。でもそれをどう彼女にこう説得しようかなっていうのを考えてましたけど、そういう子供の教育とビザの問題と、なんだかんだ結局オランダ行けばヨーロッパどこでも行けるなって思ってたんで、スペイン行きたかったら行けばいいし、立地の条件とかもあってオランダ行きたいっていうのはアルディージャの時に行ったのがきっかけで、どっかのタイミングで絶対オランダに住んでやろうっていうのは、起業した時にはもうはっきりとビジネス軌道に乗ったら絶対オランダに移住するぞっていうふうにはしてました。一番の納得ポイントは子どもの教育のためであるっていうのが彼女にとっては一番の納得ポイントだったと思います、その別に日本の教育が嫌だとかダメとかじゃなくて、僕の子どもたちはどこだったら伸び伸びと生きていけるのかみたいなことを考えた時に、この前に試しで旅行にね家族で行ったりとかしてるんですけど、一番典型的だったのがオランダとドイツに行った時、その時は子ども2人の状態で
まあ、家族4人ですね、行った時に、例えばトラム乗るとか電車乗るって言うと、僕らが子連れだって分かるとみんな席譲ってくれたりするんですよ。これ全員じゃないと思います。だけどその割合すごく多かったんです。で、一番顕著だったのは、これドイツの時もそうですけど、試合の帰りのトラムってとんでもないことになるわけですよ。なのにそこのサポーターの人たちが、お前らここのサポーターなんだってこの人たちに開けろって開けて座れって座らせてくれたんです。子供たち、まだ上の子がまだ3歳ちょいで、下の子1歳半とか2歳になってないぐらいだから、ぐずって泣いたりとかしてギャーってなったのに、周りの人みんなニコニコしてるんですよ。子供だからいいのよみたいな、元気にしてたの子供だからみたいな感じから日本帰りました。で、成田空港からバス乗って大宮に帰る。バスの中満席です。子供泣き始めました。隣のさ、せいだって言われます。黙らせたいんですよ、それはお母さんからすると。だけどあまりにそのギャップがあって、ちょっと子供をやっぱ育てるのにしんどいよ。 JR 乗っててギャーってなっててもすごいみんなが嫌な目で見るっていうか、なんなのみたいな目で見られるように感じるから、そうじゃないかもしれないけど、少なくともいいよ座りなよっていう風にはならないわけで、余計多分そこのギャップがあって、本当にこのまま子供育てるのここでいいのかな。多分彼女は結構ぐらつき出した。じゃあ僕はオランダいいとこプレゼンをどんどんしてって、特に子供に関して言うと、ユニセフが発表したあの世界での子供幸福度ランキングで1位になっていると。めちゃくちゃ雑な解釈ですけど、子供がすごく幸せ度が高いだろうと。で、それってなんでなのか試してみようと、うちの子供たちで。で、実際会わなかったらやめればいいし、帰ってくればいいしっていうところまで話をして、オランダの教育がいいっていうのと、これはちょっと打算的になるかもしれないですけど、オランダって英語の普及率が第二言語としては世界ナンバーワンって言われるぐらい英語が喋られてる国だと、最終的にオランダ語と英語と日本語って喋れるようになると、まあ、将来子供たちにとっても結構有利なのかもしれないなというのも考えて、で、それが北欧だったらダメなのかっていうと、別に北欧でもいいんですけど、サッカーっていう視点で見るとオランダですっていうところになってったっていう。僕がアルディジャンにいた時からポロポロ言っていて、イメージを上げるためにですね、僕わざとそのオランダに行ってた時に街中の家の写真とかをいっぱい撮って、どの家が素敵だと思うってプレゼンしてたりして、こんな家素敵じゃない、こういう中庭があってとか、自分たちが住めるかどうか置いといて、こんな可愛い素敵な家いっぱいあるよみたいなっていうプレゼンをちょいちょいしてました。起業してすぐうまくいくかどうかってわからないし、いきなり移住は無理だろうけど、少なくとも2年後3年後には移住するぞ、実は書いてるんですよね。目標設定シートを読み返したら、3年後のいついつぐらいにはロッテルダムに住んでるっていうのを書いて、見返した時、うわ、ほんまにその時書いてたわ。人には喋ってないけど決めてたっていうのはあります。まあ、びっくりすることばっかりっていうのは、やっぱり文化が変わって国変わると当然カルチャーショックみたいなありますけど、もう住んでよかったっていうのは本当にシンプルに思う感想で、どうしても日本人はって大きな枠になったり、オランダ人はって大きな枠になると、いやいやその中にもいろんな人いるしっていうので、どうしても比較対象本当はするべきじゃないけど、まあそれでもあえてするとしたら、オランダ人って真面目な人多い気がするんですよね。それはもしかしたら僕はスペインとの比較で、なんでこんなことが起こるんだとか、例えば役所仕事もこんなにむちゃくちゃなんだとか、確かにオランダでもあります。人の話聞くと、予約取れないだとか、もうむちゃくちゃたらやましにされていろいろあるけど、それでも問い合わせすると返事返ってくる割合高いし、で、言ったことちゃんとするなっていう結構印象があって、それはちょっとラテンの人とは違うところ、ラテンの人もっと適当だったりするから、まあ、それはそれでいいとこなんですけど、で、あとは距離感ちょうどいい気はします。冷たいかっていうとそうでもないし、グイグイ来るかっていうそうでもなくて、助けてほしいんですっていうことを言うと、あ、どうしたのってなるし、そのちょうどいい距離感な気がするんです。もちろん僕はまだまだオランダ人の友達とか文化圏にがっつり入ったわけじゃないからわからないけど、でも近所の人たちの付き合いとかもそういう感じがすごくあるし、そういう意味で言うと比較的住みやすいというか、日本人の気質にも合ってるし、で、子供たちは何より楽しそうに学校に行ってて日常生活過ごしてるっていうところでいくと非常に良かったなと。時差が当然日本とオランダであるので、オランダの15時間または16時って日本のもう夜になるから、その時間以降に仕事が入ることないですよね。日本がかなり寝る時間になる。昔の僕は日本にいた時って朝から下手したら晩まで面談が入ってたり、自分の仕事が入ってたり、自分が起業しているから調整はできます。確かにこの3日間は仕事しないとか、この午前中は開けとこうってできるけど、いや、面談やっぱり急遽入れなきゃいけないとか、クライアントさんが困ってるから話さなきゃってやると、じゃあその人に合わせるって言うと結局夜も仕事するみたいな状態になったのが、こっち来るとそれが物理的にない
だから15時16時以降の夜寝るまでのこの結構長い時間、うん、完全に自分のフリータイムである。一番それが多分僕にとって大きいっていうか良かったポイントだと思います。子供たちと晩ご飯一緒に作ってか食べるもそうだし、じゃあ夜の試合にサッカー見に行くって言っても、うちの子供たちも寝た後だったりするからそこまで奥さんの負担にもならない。時差が変わったっていうのはすごく大きなところだったかもしれないなっていうのを思います。家探しは本当大変なんで、住む場所どこにしようかな、まあそんなに知らなかった。都市部がいいだろうな、アムステルダムかロッテルダムかユトレヒトかなみたいな。ちょっとアムステルダムは観光地すぎるし人多いしちょっとゴミゴミしてる印象があって、住むとこじゃない。子供をね3人いてちょっと住める感じの印象があんまりなくて、ってなるとまあ2番目の都市であるロッテルダムがいいなって思ってたぐらいなんです。今住んでるデアーですけど、選択肢がなかったのは知らなかったんですよね。まあ、街があるのは知ってたけどどういう街かっていうのは知らなくて、まあじゃあロッテルダムだろうな思ってたから、その時ロッテルダムって書いてる。デンハーグに決めたのは結局いろんな安心感というか、日本大使館がデンハーグの街にもあるんで、まあ何かあったらそこに行ける。まあ例えばパスポート更新だとかっていう何かしら日本の手続きも、まあデンハーグにいればすぐできるなというのがいいこと。一番大きかったのは友人家族がデンハーグに住んでるんで、その人たちに訪ねて旅行で行った時に、まあ、奥さんがどれだけ一番ね安定していられるか。奥さんは旅行で海外行ったことあるけど海外住んだことがないからすごい不安を抱えてるわけです。しかも子供を育てなきゃいけない、しかも英語喋れませんってなってるから、彼女にどうやって安心感を与えられるかなっていう時に、その友人家族、別にめちゃくちゃ頼るっていう意味じゃなくて、何かあった時に誰か助けてって言える人が近くにいるっていう方が全く知りませんっていうよりもいいなっていうと、その人を訪ねて初めてこう出会った時に、海近いです、街も結構大きな都市です、ちょうどいいっていう感覚になったんで、まあ、最終的にそれでも出会うでしょうよと、で出会うに住むことを決めたんですけど、まあ家が見つからないと本当に、まあ、コロナの影響もあって本当は僕1ヶ月こっち来て自分一人で探して見つけて1回帰って家族でみんなに行こうみたいな戦略考えてたら、まず渡航禁止になったんですよね。オランダ入れませんってな。これはネットを介してそれこそもう Zoom とかでのオンライン内見をするしかないけど、そもそも物件の空きがない。じゃあそういうのをエージェントさんに入ってもらって6個か7個多分内見したんですけど、でもその6個か7個って1日じゃなくて探してたのが半年だったんです。半年間探し続けて内見できるのは6個か7個。当然他の人もいるからここがいいって言っても断られてダメで見っからなかったんです、ずっとその半年間で。最終的に年末になっちゃってもうこれなかなか決まらないぞと。でしかもオンライン内見って怖いじゃないですか。いくらねうまく見せてくれたとしても周りの地域はどうなのかわからないし、まあ、それ Google でね見れば多少はわかりますけど雰囲気わからないし、やっぱり行って見て決めるのが、これはあのね考え方が古いのかもしれないですけど、そうしないとちょっと怖いなっていうのと、日本の家賃の更新時期だったんです。プラスもう一回家賃払うんだったら行こうってなって実際行きました。しかもその時って直行便ダメだったんですね。でも僕の中では2021年中に絶対に行くと。でどうやったらオランダ入れるかってめちゃくちゃ調べた結果、飛行機でフランス入ってフランスから電車で行けば全然問題ない、別に違法でもなんでもないっていうことを考えて、 でも奥さんからちょっと待てと、子供3人いてうち1人は8ヶ月だよ、これ大丈夫だろ大丈夫なって、家も引き払って何にもなくした状態、家なき子になってエアビー生活とかホテル生活してフランス入りました。で本当に何もなくスッと入れて、スーツケース3つだけ持って、オランダ入って、でしかも12月30日に着いたんですフランスで。12月31日の午前中に内見が決まってたんです。でしかもそれがデンハーグで、もうあまよくばそれで決まってそのまま住めちゃったらもう最高だとっていう考えのこと。でベルギーまで行きました。でベルギーで一泊して次の日の朝に電車でロッテルダム入って、ロッテルダムはデンハーグ行こうと、ロッテルダムまで無事に来たんですよ。しかも結構時間的に余裕があって、これ全然余裕で間に合うわって言ってたら乗る電車間違えた。あのロッテルダムからデンハーグに行くやつじゃなくてアムステルダムの方に行くやつ、ロッテルダムからデンハーグってもっと10分15分ぐらいですぐ着くのになんかおかしいなって途中で気がついて、で Google のマップ見たら明らかに違うルートに行ってるんですよ。やばいこれやっちゃったと思って、エージェントの人は日本人の人なのですぐ連絡したんです。遅れますって言ったら、そのエージェントさんはオランダの不動産会社に連絡してて、でその不動産会社ってもう12月31日が閉まってるんですよ。
だから誰が担当者でその時間にいるかっていうのを把握できませんと。だけど誰か待って、多分その人は12月31日最後の仕事でそのまま家に帰ってあとは休むっていう風に多分してたんでしょうね。だから連絡が取れないから、遅れててもいいからとにかく行ってくださいって感じです。着きました、20分もぐらい遅れてます、駅からもそれなりに遠くないのに、もうタクシーに乗って行こう、行きました、当然誰もいません。しかも12月31日でロックダウン中だったから、レストランも一切開いてません。天気すごい悪いです、寒いです。これどうすんのこれ。でとりあえずはホテルというか、まあエアビーで生活しつつ、まあもともと見つからなければそうしようと思ってたんで、とにかく家探しやろうにも、だいたい2日3日まで全く営業をそもそも不動産会社もしないんで、12月31日、1日、2日、どうこう生きていくか、結構地獄だなみたいな。最初、エアビーだから、キッチンついてて、例えば洗濯機がついててっていう風に、乗ってて、エアビーで予約したのになぜかホテルなんですよ。安いホテルで。これ、どう考えても、キッチンないし、洗濯機ないよね。食べるものもめちゃくちゃ困るんですよ。テイクアウトしかできないけど、そもそも店が年末年始開いてない。で、その時、食われたのは、デンハーグのセントラルの駅の中にある売店とか食べれるところだけは、テイクアウトだけだったって空いてたから、毎回そこで買って、近くのテーブルで子供たちと食べるみたいな、サバイバル生活をして、で、その間、3日過ぎ、後からエージェントさんに協力してもらって、また探してもらって、その元々、12月31日に行こうと思って遅刻して行けなかった物件が、もう一回行くことができたから、行って、そしたら、悪くない物件で、もう、家財道具っていうか、その生活そのまま知ったやつを置いたまま、オーナーさんが海外に住むってなってたから、もうまんま置いてあるから、まあすぐ生活しようと思ったら、すぐできるような状態だったから、まあなおさらこれもいいよな。ただし、期間限定っていう物件だったんで、それでもいいです。契約しますって、わかりましたってなって、契約書を送ってサインしますからって言ったら、そのオーナーからやっぱり貸せません。みたいな。不動産ね、オランダ見つけるの大変だっていう。したけど、僕らって家族が5人で子供3人だからなおさら大変で、なんでかっていうと、例えば70平米80平米で2ベッドルームってわりかしあるんですけど、オーナー側から、いやあなたたち子供3人でしょ、3ベッドルーム以上ないとダメだから、ルールはないらしいけどダメだから貸せないって言われて、子供たち一緒に寝るから別にベッドルームいっぱいなくていいんですってこっちが言ったとしても、いやうちの家は狭いからって言われて、見事に貸してくれない。じゃあ3ベッドルーム以上ある家ってどんだけでかいんだっていう風になるし、余計それで候補が減るんですよね。いやそんなことってあるのか、いよいよやばいぞってなって、そのエージェントさんがまた別口でいろいろ探してくれたら、これもう一個出てきましたっていう物件があって、まあ、最終的にそこに落ち着いたというか、そこで決まったのが今でも覚えてますけど、1月の11日だったんですね。でもこれ最初の事件があるから、契約書本当にサインするまでほんまにわからない、もう怖い。で、それで、ちゃんとオーナーからも OK もらって、これでもう、すぐ入れます。って言ったら、もう、うちの奥さんは泣いてました。号泣してました。まあ、だって、そりゃそうですね。家がない状態で、この先どうなるかわからんみたいな不安から、やっと家決まった。それはね、ネタだなって思いました。あ、これ一生忘れないネタだ。もう、面白すぎる。子供たちも覚えてるし、僕らも一生忘れない、この、大変だった。向こうの条件を飲まないと、もう入れないって感じだったんで、まあ、オランダって不動産屋さんが強いんじゃなくて、オーナーがもう決めてるから、まあ、日本だったら、例えば不動産会社が出している家賃はこれです、敷金、礼金いくらです、変わらないと思うんです。普通、日本だと皆さんそういう感覚だと思うんですけど、こっちってオーナーが強いから、オーナー側が、いやいや、敷金こんだけ払ってもらえないとダメですって言われたら、不動産会社どうしようもないので、その時で言うと、オランダでの実績ないじゃないですか、来たばっかで。働いてないから、まあ、結局そのオーナーって実は日本人だったんですけど、貸す側からするとリスクなんですよね。外国人で職業フリーランスですってなると、家賃も本当払ってくれるのかっていうの当然考えるから、じゃあ敷金3倍払ってくれるんだったらいいよってなったんですよ。その時マジかーってなって、敷金3倍って日本円にすると何十万じゃないです。これでも出せなかったら次見つかるまでわからない、もうこれ腹くくるしかない、わかりましたって言ってそれで決めましたけど、まあ、来る途中もね大変だったし、自分たちで荷物持ちながら子供を抱っこしてとか、子供が眠いから起きなくて電車乗り換えなきゃいけないのにどうすんだとかって、そういうのはなんか家族ででも乗り越えたから、一緒にいたから貴重な経験だったかもしれないなっていうのは